ある程度高校のスカウトというかですね、監督さんも見に来てくださってくれて、うん、その当時もう 99% 土浦日大高校に決まってたんですけど、ぐっちゃ、はい、まあ最後の最後に親からですね、やっぱり野球で通用しないとダメでしょうと、野球で行くからには、そりゃそうだ、はい、で野球で通用しなかったら、しなかったらどうすんのって言われたんですよ、うんうんうん、親に。土浦日大って名門だもんな。そうです、あの当時からね、野球で、はい、土浦日大って野球で行く学校だもんな、俺らからしたら。そうです。でやっと砦二高が優勝して、上層学院ができてまだ 2年3年ぐらいだったんですよ、上層ができてですね。でも土浦日大って言ったらですね、それはもう県の中じゃですね、そりゃそうだな、うん、でも親にそれで脅さ 半分脅されたような感じじゃないですか、うん、野球で通用しなかったらどうするのって特待生で言って、うん、そしたら中学生の時に言われたもんですから、そ野球でダメになったら申し訳ないなという気持ちも働いて、あなたは地元 その止水高校できたばかりだから盛り上げなさいって言って止水高校に行ったんです。それで行ったの、はい。でも茨城県ですね、僕ら秋の大会、うん、秋優勝しまして、決勝戦は鉾田一高でした、うん、はい、それで優勝しました。水戸市民球場、はい、でスーパーシードだったんですよ、その茨城県開催で。あ、はい、茨城県開催のスーパーシードで藤代止水高校がベスト8みたいな、はい、もう1回勝てばベスト8のところだったんですね。もう1回戦不戦勝で、うん、それで埼玉の西武大高校ってとこに、そのチームは2位だったんですけど、埼玉でそのチームに負けて選抜はダメだったっていうんですね、うん、まあ、そういう運の持ち主ですよね、うん、そういうやっぱり甲子園とかはなかなかですね。いや、それでなんで駒沢になったの。まあ、それで大学やっぱりちょっと高校時代肩壊しちゃったせいもあってですね、ね、ちょっとプロの話もあったんですけど、うん、まあ、やる自信もなかったんでプロではですね。それでやっぱりもう一つ上のやっぱりレベル高いところってのは大学だったんで、その当時はですね、うんうん、したらもうそこは駒沢大学に行きたいくてですね。じゃあ自分で。で初めて僕が大学でやる人間でしたんで、願書を今専大松戸の当時龍ヶ崎一高の持丸さんですか。持丸さん。はい。持丸さんに取っていただいてですね。願書。はい。高校の監督のその小川監督がまた龍ヶ崎一高なんです。ああ、もともと持丸さんって龍一だもんな。はい。で持丸さんの教え子っていうこともあって、うん、それで持丸さんにお話をしていただいて、で持丸さんと太田さんが結構その頃、仲良くて、はい。面白い人だね、持丸さんと結婚式で一緒だったけど、傑作だね、俺らには。はい、おっかなかったの。そうですね、まあ、その当時はすごかったですよ。まあ、本当通訳がいりますけどね、持丸さんと話すときは俺より茨城弁だもんな。はい。ってこう何回もこう聞き直せないじゃないですか。え、なんですかとかって言えないんで、だからもう、はいはいはいって言ってると、違うよ、うんだんじゃない、うんだんねえんだよとかって、なんか、うんじゃねえんだよとかって言われてです、ね、うんって言うとかじゃなくて、そう、うんで言うんじゃねえんだよって言ったら、もう、うまい、ってこう、うなずいちゃうんで。今、仙台松戸って。そうです。で、甲子園に出られてますからね。元気だよな。だいぶ年いたっぺもん。もう、年、75、6ですか。そうだっぺな。まあ、でもそういう人からも願書を取っていただいたのもあったしですね。でやっぱりその当時も僕も中畑さんが大好きで、やっぱああいうキャラクターで、ね、中畑さんも駒沢大学じゃないですか、うん、だからもう本当大学に入って初めて中畑さんを見た時にはもう本当感動しました。そうだな、はい、来た大学に、はい、もう帰り道でよく通る、あとか、はい、道なもんですから中畑さんですね、はい、で帰りによく寄ってくださって、うん、で一言二言ですね話してくださり、うん、まあその当時ジャイアンツでまだバリバリでしたから、あ、はい、まあそういう目の前でプロ野球選手っていうのを初めて見たのが中畑さん、それは衝撃的だよな、はい、まあ、そういうでまだプロに行きましたからね、大学の4年で優勝しましたし、あ、で日本ハムはドラフト何位だっけか。ドラフト4位です。すごいね。そうですね、 ありがたいことにですね。あれで、あのまた日ちゃん玉川の時、玉川グラウンドもありました。玉川があって、でまだでもホームグラウンドは玉川じゃないですか、うん、まだですね、日本ハムは、うん、で反対側がジャイアンツ、玉川の反対側がジャイアンツがまだありまして、うん、で日本ハムは何試合か玉川でもしましたけど、もうその当時は2軍はもう、相模原な、はい、その頃だ、はい、俺はもうね、玉川でやったと相模原で全部やってたもん。あの広島から斉藤さんっていうホームランバッターが来ましたよね。やった
斉さんは、ね、僕は入れ替わりです。ああ、メガネかけて、はい、うちの時は田村さんレギュラー。そうです。ああ、ではなかなか出番目、はい、入ってで、二軍監督誰だっけ、猿渡さんとかやった頃違う、二軍監督はですね、種もさんって言ってですね、種もさん、はい、種もさん、もうネチネチしてんですよ、またですねネチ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 種もつったらですね、そうげまあでも、そんなに当たり障りはなかったですけど、うん、まあでもちょっとネチネチしましたね。寮はあの玉川どこだっけ。そうです、あの轟サッカー場、轟球技場ですかね、今のサッカー場があってその裏でしたけど、はい、まあ、新丸子ですね、新丸子当時。それは健次郎の兄貴から鍛えられていくから、プロの寮は楽だったって。もうなんちゃないですね、もうなんちゃないです。もうあの寮抜け出すじゃないですか、ああ門限をですね、ああ門限終わって抜け出したら寮長と外ですれ違うっていうですね、あので寮長すいません行ってきますって言ったら、寮長もおお気をつけてなみたいな、あのなんか変な感じでしたね、日本ハムは。はい、門限はあったんだっけ。ありました。まあでもその頃は一軍にいたんで、まだですね、門限って言ってもそのプロ入ってたらすぐ一軍行けたの。やっぱり1年間はファームでしたね。で2年目から25試合とかこう出させてもらえて、で3年目ぐらいからちょうど上田監督になったんですよ。うん、そうだ、はい、で上田監督が若手をもうバンバン使うようになってですね、まあ、そこで僕も108試合とか、まあ、まあまあそれぐらいチャンスはいただいたんですけど、なかなかそこでレギュラーがつかめなくてっていうですね。でその間に野口が来ましたから、あのヤクルトから、はい、古田さんがもうレギュラーでやってたらですね、野口が来て、でキャッチャーはもう田村さんも何年かしたらもうトレードで出されてとかですね、うん、その当時大ですかね、うん、行ったりして、でとにかくもう上田監督で若手に切り替えた時でしたね。うん、まあ、それから一軍には入れるチャンスはあったんですけど、そこでやっぱレギュラーが取れなかったのが結局はこうずるずるいっちゃいましたね。トレードは何年目になったの。ちょっとあの頃ダイエーでソフトバンクか。はい、あの時はですね、まだダイエーホークスの時でして、はい、9年目で、9年目、はい、で31ですかね、31の年に当時ダイエーのキャッチャーでした城島が鎖骨にファールチップを当てて、まあ、それが田中幸雄さん日本ハム戦だったんですよ。日本ハム戦でファールチップを鎖骨に当てて、それで急遽城島が戦列を離れるということでトレードで行ったんですね、はい、トレードして一発目また大英日本ハムですから、まあ変な気分でしたね。そうだよな、はい、チーム変わっていきなり日本ハムとまた試合だったんですか。そうだな、日本ハムはその頃誰がレギュラーだったの、ポジショニングで言うと。ファーストファーストはその当時イースラーとか言った時代じゃない。違う、やばいな、イースラーはもうあれですね、あのもうイースラーさんはいなかったですね。パッとなの。まああの頃ファーストは外国人選手ですね。ああ。まあウィンタースはもう DH です。DH な、はい。ウィンタースの頃でしたから。ウィンタース日本ハム。高城さん出てたまだ試合。セカンド。高城さんはもうもう引退されてた。はい、現役引退。白井さんとかか。白井さんはまだ現役で。はい、ショート幸雄。そうです。サードが。サードはあの当時片岡さんですね、もう。あ、もう片岡あっちゃんか。はい、もう片岡さんがレギュラーでサードでして、うん、でファーストは大島さんとかですね。まだ大島さんいたんだ。はい、まだ大島さんがいましたし、うん、オレンジの時だよね。そうです、そうです。かっこよかったもんな、あれも。あれもね、オレンジのですね。アストロズみたいな。はい、まあ、外野はほど島田真帆さんはもういなかったです。もういない。はい。ノブさんいた？いました、いました。ノブさん、昨日夜中に連絡来て。あ、そうですか。そうそう、公演やってくれよなんて。信俊さんですね。信俊さんいい人だよな、はい、もう厳しいけどな、男前で、男前で厳しい、厳しい、厳しかったよ、敵にも、うん、すげえ挨拶するとか、はい、そうです、いい人だったよ。もう僕らも、もう信俊さんがそういうところは積極的にすごいこう教えてくれた、まあ、嫌な言い方じゃなくて、はい、だから信さん今でも俺慕ってさ、付き合いさせてもらってる。あ、そうですか。うん、まあ白井さんも厳しかったですけどね、 あの当時そうね、駒沢だったよ。ですよ、駒沢大学の先輩なのにですね、もういきなり、今でも忘れないんですけど、初日に、
キャンプ初日に僕、白井さんからちょっと手袋稼いで革手用ですね、バッティンググラブを貸したんですよ。そして白井さんは何を思ったか知らないですけど、白井さん、先ほどの革手はどうされましたって僕ちょっと聞いちゃったんですよ。あの革手はね、まあ、はい、ちょっと稼いっていうものですから、そんな革手捨てたとかって言われて、なんで捨てたんだろう、わかんないですけど、いまだにそういうこと覚えてますね。いまだに。そりゃそうだよな、稼いって言われて、稼いって言われたら普通はですね、ありがとうって返すか、ありがとうって、まあ普通返すじゃないですか。それがな、しばらく帰ってこねえから、はい、帰ってこないんで、あの時の革手グラブ、バッティンググラブどうされましたって言ったら、捨てたよとかって言われて、それ帰ってこないもん、はい、帰ってこないです、帰ってこない。なんだってそれ。まあまあ途中ね、や破けてしまったかわからないですけど、っていう、わかんないですよ、僕もそこまで聞けなかった。でもだって白井さんだってレギュラーだもん、水野がなんかだった、あの人もグッチも水野だったっぺよ。そうです、もうあの頃はですね、もう水野 Z、 SSK、 SSK ぐらいでしたから、ですからもう本当、しかも白井さんがいて、広瀬さんがいて、あ、広瀬さんで、高音野さん、源ちゃん、はい、うん、そうだな、はい、西崎さんで、西崎さんもいましたし、ピッチャー西崎さん、あと松浦、そうです、松浦さんもいましたし、で松浦何やってんだっぺね、同級生なんだ。あ、そう、西崎さんの奥さんと松浦の奥さんって兄弟かなったんだって。そうです、そうです、奥さん同士がですね、兄弟で、でその当時噂っていうか話、ね、結構盛り上がりましたもんね。盛り上がったもんな。あの盛り上がるっていうか、あの結構話出ましたよね。出たよな、はい、うん、そうですね、信俊さん外野 でちょうど僕らの日本ハムその頃で外野手で言ったら本当に川名慎ちゃんとかですね、あ、足の速い、ああ、よかった、いいでしょったよ、はい、川名慎ちゃんとか大貝とか、大貝ね、はい、鎌ヶ谷まだ使ってなかったんだって。そう、まだ鎌ヶ谷は使ってなくて、で僕が入って5、6年して鎌ヶ谷ができたんですね、はい、専用球場はですね、それで9年目にトレード出されてですね、僕は、それから2005年までプレーさせてもらったんですね。あ、城島の影武者みたいになってるな。